ここは鹿児島県南部奄美大島のその最北端にある佐仁集落。満月の夜が明けていきます。島の周囲をサンゴ礁に囲まれた美しい日本の島。奄美の伝統行事、今日は8月踊りの最終日。朝から集落のおばさんたちが郷土の料理作りに勤しんでいます。前田和郎さん、佐仁で生まれ佐仁で育ち佐仁で生き続ける佐仁の歌者です。自分の奥さんより島唄が好きという人がいっぱいいるもん本当に別れ歌の時は悲しい表情になるし、また楽しい歌う時はもう表情ほがらかな表情になるし、その時その時の歌の内容によって自分の心境も変わる。だから自分たちの親、じいちゃん、その設定もずっと何代の人たちが歌って継がれてきた、これはもう大事に守らなきゃという感じ。日暮れからいよいよ8月踊りの始まり。最終日の今日は5軒の家を巡ります。8月踊りを好きな人はもう朝からワクワク、もう仕事を手につかない、口では言わないんですけど心の中はもう踊っていますよ だから僕はこの佐仁の夕日は日本一だと僕は言っています。島の本当にあの一番美しい光景だと思いますよ。太陽があってお月様があって海があって、その中でこの地球の中で我々たちは生かされておりますから、この自然の怖さというか、また素晴らしさというかを、もう僕なんかの考えで計り知れないほどいろんなことが浮かびますね。だからこの自然の素晴らしさ、大切さというのはもうこれから先みんなが力を合わせて守っていかないと、私たちのこの生きている地球に対してすまない。巡り巡りて佐仁の海に、またまん丸いお月様が沈む頃、踊り疲れた人々は眠りにつき、新しい朝の太陽が昇るのでしょう。ここに美しき日本があります。